前回背中のトレーニングのその説明みたいな感じでラットプルダウンを解説したと思うんですけど、今日はベントオーバーローイングについて喋っていきたいと思います。ベントオーバーローイング狙う場所は広背筋になりますね。別の意識で僧帽筋狙いとしてやることもあるんですけど、基本的に皆さんがやってるトレーニングは広背筋狙いになってるんじゃないかなと思います。でまずはバーの状態でちょっと1セットやってみて、そこから説明していこうかなっていう感じですかね。グリップでまず握る時の注意点であるかな。グリップで握る時の注意点、広背筋の作用のこの肩関節の伸展っていう、この動きをしっかりやっていきたいわけです。ってなると手幅が広くなりすぎるよりかはある程度狭い体勢、まあ、肩幅の状態そのままダランと下ろしてこの手幅で握ってあげるのが一番いいんじゃないかなと僕は思います。これが広がってくるとこの伸展という動かし方よりもこういう横に動かすような動作が増えてきて、結果肩の後ろだったり僧帽筋使いやすくなっちゃうと思うんで、もう肩このダランと落としたこの幅でそのまま握ってあげるような感じですね。でまあ立ち方腰幅ぐらいですね。これ変に広くしすぎると踏ん張りがまあ効くは効くんですけど引きにくくなってくると思うんで、僕は腰幅程度にしてもらって、でここからつま先をほんの少しだけ外に向けるようなイメージ、つま先を揃えすぎると重心がつま先にかかりやすくなって踏ん張りが効きにくくなるので、ちょっとだけ肝を持ちすぎます。ここからかかとに体重をかけたまんまヒンジっていう動作ですね。こういう感じで、この時にしっかり腹圧をかけて肩を下げてあげて、お尻とハムストリングスにテンションをかけながら体勢を組んでいく。ここから引っ込みます。まあ大まかな動作はこんな感じになります。で、まあ、よくあるミスというか手幅がまあ広くなりすぎるのっていうのもすごいお気よくあるミスなんですけど、骨盤をですねこう前傾させすぎる、これ女性とかによくあると思います。思い切り沿って構えていく、で引いていくっていう感じですね。骨盤を前傾させることによって脊柱起立筋だとかが伸展する形になるんで、背中側の収縮感って強くなると思うんですよ。それによってこうかかってる感じがするので背中を使えてるっていう風に思っちゃう人が多いと思うんですけど、骨盤が前傾しすぎることによって肋骨が開いて骨盤の向きが変わって腹圧がかかりにくくなります。でその状態で思いっきり反ってるわけだから、これヘルニアの原因とかになったりするんで、骨盤はしっかり立ててあげて肋骨も骨盤と肋骨の向き合わせをしっかりかけた状態、ここから腹圧をかけてそのまま倒してあげるっていう状態が理想的な姿勢だと僕は考えています。なので前傾をさせていくっていうよりかは普通にしっかりまっすぐ姿勢よく立ってそのままお辞儀してあげる感じ、反らなくていいよっていうことですね。逆にもう一個あるのが、反るという動作ももちろんよろしくないけど丸めるっていうのもよろしくありません。ヒンジっていう動作がうまいことできてない状態ですね、まあ、この時に問題になってるのが、まあ、ハムストリングスの柔らかさがそもそもないよっていう人、ハムストリングスが柔らかくないとどうしてもこう前屈ができなくなってくる、前屈ができなくなってくるともうヒンジっていうこの動作がしっかり組めない分姿勢は悪くならざるを得ないので、どうしてもベントオーバーローとかの姿勢は組みにくくなると思います。で、臀部の、可動域とかも影響してくるので、そういう方はまずハムストリングスだったりお尻をストレッチしてあげたりとか動的ストレッチ入れてあげて伸ばしてあげたりをしてから入る方がいいかなっていう感じですね。そもそも股関節が硬い人っていうのはまずはストレッチから始めて数ヶ月経つかもしれないけど、そこから取り組んだ方がいいってことかな。僕はそれがおすすめではありますね。ベントオーバーローそのものがかなり難易度の高いトレーニングになると、思ってます。なので、難しい人とかは全然そのロープーリーだとかあとベンチ台をちょっと斜めにしてそこに寝そべる形で、その体勢だと足伸ばしたままローイングの動作ができるんで、そういうものから入って可動域とか、体幹部がある程度しっかりしてきてから入れるっていうのでも全然ありかなと思います。であとはその猫背の体勢、こうデスクワークとかよくしてる人ってこういう感じで猫背になるじゃないですか。で猫背になってる方って肩がすくんで、で小胸筋ここにあるちっちゃい筋肉が巻いてくると、で前腕がこう曲がってここが凝ってるっていう状態になってきて、そのこのローイングの姿勢の時って肩が落ちてしっかり肩甲骨が下がってるっていう状態になきゃいけないんですけど、これが開いて上がってるっていう状態になっちゃってる方が多いと、こうなってくるとこの体勢でどうしても肩が前に出てきて胸をしっかりこう立てるっていう動作が難しくなってきます。人間の体ってこういうふうに
肩の内旋っていうんですけど、この動作が入ると肩甲骨が開きます。肩の外転、あの肩甲骨の外転が起こっちゃうっていう感じですね。で外旋こうさせると勝手に肩甲骨が落ちてきます。でデスクワークの方とかはこの動作ができない人が多くなっているので、そういう方はここをほぐしたり、僧帽筋上部をほぐしたり、小胸筋をほぐしたり、前腕をちょっとほぐしたりして、まずこの返すっていう動作をある程度できるようにしてあげてから入ってあげる必要性があるのかなと思います。でそういう方って僧帽筋の中部下部の筋力がそもそも衰えてたりするので、そういう方に関してはローイングの種目だったり、まあ、寝そべった体勢でのワイレイズ、そういうアップアクチベーションドリルっていうものを行ってあげてから入ってあげた方がいい、ベントオーバーローができるんじゃないかなと思います。体幹部にしっかり負荷が乗ってくるし、背中のトレーニングとしてかなりいいトレーニングなんですけど、難易度としては結構高いよっていうことですね。ベントオーバーローとワンハンドローイングのその差って何？ベントオーバーローイングの場合は両手で握っていくじゃないですか、はい、両手で握っていくので重心が真ん中にならざるを得ないと。でワンハンドローイングの場合っていうのは片手で握っていくので重心を中心からややずらせるっていうことになりますね。なのでより広背筋を狙いやすいよっていう特徴があります。ベントオーバーローイングはまあ横回りと真ん中にあるから引いていくときに広背筋も使うんですけど、僧帽筋にもしっかり乗ってきやすいのかなっていう感じ。それをずらせる分広背筋をより使いやすくなるっていうのがワンハンドローの利点ですね。ただワンハンドローで僧帽筋を狙う人とかはあんまりいないんじゃないかなっていうようなイメージです。ここにねニューバランスを置いてるわけですよ、はい、で僕今履いてるのがエアジョーダン1なんですけど、はい、ニューバランスの場合ランニングシューズなんでかかと側とかここにかなりクッショニングがあります。でクッショニングがある、靴の場合って重い重さ重量がかかってくると足元がぐらつく原因になるんですよね。なのであんまりお勧めしません。ランニングシューズよりかはこういうレトロシューズ、バンズだったりコンバースだったりエアジョーダン1だったりの硬い靴の方がおすすめです。ただこれも別にベストってわけではないんで、まあ、裸足でやるのでも全然いいと思うし、まあ、究極そのイノベイトだったりビブラムだったりそういうトレーニングに適した靴の方がいいんじゃないかなっていう。で値段かけなくていいんだったらケンさんとかの方がいいかなっていう感じです。ランニングシューズでねトレーニングする人多いじゃないですか、はい、ただまあ正直理想的ではないと思います。おー、そうなんですね。うん、肩幅で握る、腰暴れ立って少し外つま先を抜けて、かかとに体重をかけた状態でしっかり大きく息を吸って、レップ数とかセット数ってどんな感じですか？レップ数セット数に関しては、まあ、僕の場合は8から12くらいのことが最近は多いです、まあ、多い時で15レップくらいかな、うん、セット数に関しては動作がどれだけ的確にできてて筋肉に刺激を入れられてるかどうかで後々こうちょっとずつ分かってくるようになるかなっていうようなイメージ。まずどの種目も量をこなさないと質が分からないので、まずはいっぱいやってあげてください。3セットで終わろうとかあんまり思わなくていいと思うんで、できるだけこうしっかりやるんだっていう意思のもとできるだけ多くやってあげる。そうしていけばちょっとずつちょっとずつできるようになってくると思うんで、まずは数をこなすようにした方がいいと思います。であとよくまたあるのが姿勢をとってから鏡を見たままこうやって前傾しちゃうっていうことですね。よいしょ。これが起こるとどうなるかっていうと、まあ、鏡を見ながらこうなっていくわけなんで、普通の立った姿勢から比べると顎が上がってくると。で顎が上がるとどうなるかっていうと頚椎が伸展して胸椎も伸展してくるので肋骨が開いてきます。肋骨が開くとどうなるかっていうと腹圧がかかりにくくなる。結果として腰が反りやすくなってくるので、また効く場所が変わってきちゃったり腰を痛める原因になったりすると思います。なので腹圧をここでしっかりかけてあげたら上半身のこの脊椎の作りっていうのはそのまんまただ持ってきてあげるっていう感じですね。なので目線に関してはほぼほぼ地面を見るような形になるのが僕は正しいと思ってます。鏡っていうのはあくまでもそのスタートのこの位置で左右対称に取れているのかとか、足幅の位置とかを確認してあげて、そこからはもう鏡は見ないっていうイメージでやってあげた方がいいんじゃないかなっていうような感じですね。
で、あとオーバーハンドでやるのかアンダーハンドでやるのかっていうのは、まあ、皆さんの中であると思うんですけど、正直僕はどっちも広背筋のトレーニングとしてやるので、ここのグリップの差はそこまでないと思ってます。あ、もちろん感覚としていいっていうのがあれば全然取り入れてあげてもいいと思うんですけど、どっちかっていうと、もうその広背筋そのものが上腕骨に停止してて、じゃあこの体勢で引くとこの体勢で引くのと何が違うのかって言われたら手首の向きぐらいですよね、で、まあ、このオーバーハンドのグリップになることで肘が少し逃げやすくなるっていうのがあるので、まあ、下背部よりかはやや中背部に効きやすいっていう方もいらっしゃると思います。ただそこはしっかり締めることができてれば問題なくしっかり広背筋全体使えると思うんで、で、アンダーハンドにすることで肘が逃げにくくなるから、広背筋しっかり使いやすいっていう方もいらっしゃると思います。どちらかというと上体の角度を思いっきり倒すのか、そこまで倒さないかの方とか、あと背中の角度をあえてちょっと少し丸めた体勢を作ってあげるのかとか、そこの方が広背筋の使い分けっていうのに影響してくるのかなと思いますね。で、背中を丸める姿勢ってこうなった時に気持ち肩が前に出やすくなる人とかもいると思うんですよ。ここをアンダーハンドで握ってあげると、もうこのアンダーハンドっていう動作そのものがこう肩甲骨を少し下げやすくしてくれるというか、この体勢の方がちょっと丸めた状態でローイングしていくような場合は適してるかもしれないかなっていう感じ。自分の意思でしっかり肩甲骨下げた状態ができる人は正直オーバーハンドで握っても今のような引き方でも全然問題はないと。まあ、なので小手先のこのグリップの違いっていうよりも、まず体幹部の使い方をしっかりしてあげた方がいいかなっていうようなイメージですね。あと他ありますか。僕はなきゃさっきの股関節が硬い系、多分弁当バロンはやらん方がいいんやろうなっていうことを、まあ、本当にその硬い人に関してはフロスをしっかり巻いたりとかしてコンディショニングしてあげたり、まあ、そもそもしっかりこう伸ばしてあげる、ストレッチしてあげるっていうのが大切にはなると思いますね。向き不向きがある種目ってことやね、こいつに関して。そうですね。ただそのある程度競技で上に行こうと思うと、やっぱこういうしっかりストレス、力学的な刺激が入るような種目ができるようになってないと、なかなか筋肉を大きくすることっていうのは難しいと思うんで、今そこがネックでできないなって感じてる人はストレッチとかケアとかしてあげるとすごいいいと思いますよ。動ける体を作ってあげるってことですね。その上でこういう種目取り入れてあげたらいいと思います。まあ、ちょっと足早になったんですけど、ベントオーバーローの解説は、こんな感じになります。まあ、他は何かやってほしい種目とかがあったらコメント書いてくれたら嬉しいです。この動画がいいと思ったら高評価チャンネル登録の方よろしくお願いします。レモンチャンネルのこんがりでした。次の動画